ああ、わざわざ株主総会のラウンドシーンをプリントアウトしてくれたのね。ありがとうね。やったの？家で。ああ、そう。家でラウンドしたらダメだね。ああ、そう。なるべく。ああ、親とは仲良くしなきゃダメだ。じゃあ、職場のみんなとも仲良くしてちょうだいね。はい、いってらっしゃい。おーい。私の株主総会の乱闘シーン、ネットでピンタオとしてみてます。今日は2013年の11月7日ですね。朝日新聞の一面には食材偽装百貨店で連鎖ということで、三越伊勢丹、そごう西武、小田急もこういうデパートで、食材の偽装が次々に明らかになっていると、まあ、情けない話ではありますけれども、まあ、昨日も言いましたように、今の日本の社会、嘘をつくことが悪いことだという考え方が徹底していない。まあ、バレた嘘は追及されるんですけども、バレない嘘はついてもいいんだという風潮が蔓延していて、警察が嘘をつく、裁判所が嘘をつく、まあ、そういう状況では、まあ、そういうことがあってもしょうがないんじゃないか。まあ、この食品の偽装なんていうのは私は、まあ、程度の低いもんだと思いますよ。職場で集団ストーカー行為が行われているかどうかとか、そういったことに関してそういう事実を隠して、それを追及しないということの方がはるかに罪が多い、大きい。警察が裁判所で嘘をつくなんていうことが放置されていること、そういう事実の方がはるかに罪が大きいわけで、それらを追及しないマスコミや、まあ、世間全体が私はどっか間違ってるんだというふうに思います。今日は青年は荒野を目指すという、これはフォーククルセイダーズの歌ですけども、1968年に出てます。作詞が五木寛之ですね。これは作家で、青春の門とか書いた作家で、青春の門私も読みました。面白かったですね。詩をちょっと読みますと、一人で行くんだ幸せに背を向けて、さらば恋人よ懐かしい歌よ友よ、今青春の川を越え青年は荒野を目指す。なんかかっこいい詩ですけども、幸せに背を向けるというのはちょっと間違ってるんだろう。まあ、快楽や安楽に背を向けて、戦いの道を選ぶ、それがまあ幸せであるはずなんですね。4番までありますけど、まあ歌ったことはない歌ですけど、聞いたことある気がします。やってみます。出発の時
だった。さらばふるさとよ、思い出の山よ川よ、今朝焼けの丘を越え、千年は親を目指す。みんなで行くんだ、苦しみを分け合って、さらば春の日よ、ちっぽけな夢よ、明日よ、今夕焼けの谷を越え、青年は荒野を目指す。という歌でした。今日はくるくるしておきます。